去年壊れたままだったバイク積載用自転車を修理します。ハブのラチェットが壊れたのは初めてです。アメリカンクラシックのハブ。シマノのアルテグラで組んであるホイールと交換。細いタイヤの方が楽なので組み替えます。リアカセットはティアグラ。ボトルケージの取り付けネジが脱落していたので、ネジロックをつけて取り付け。これでまたバイクに積んで昭和を探しに行きます。ご視聴ありがとうございました。